いよいよ始まるんですね、聖堂の夏が。おいおい、背番号10って左のエースじゃねえのかよ。背番号10、南平守る3年生。プレーボール、ストライク。見たかあの顔、初戦で固くなっている相手チームに。ストライク2。さん、すいません。おい、フリア。一応キャッチボールしとくぞ。ボール。こいつ、低めには全然手を出さねえな。バカ、雨。引きつけすぎた。セードラスピッツ。誰がスピッツダッシャー。ダッシャー。決してアウトコース勝負かよ。油断だよ油断。その証拠に見てみろ、相手の先発は1年だ。そっか、俺、お前はスタミナねえんだから、あとは俺に任せと。全打者三振狙いでいくか、みゆき先輩。あのピッチャー1年だぜ。エースの丹波はどうした。あの1年緊張でガチガチじゃないか。へい、じゃあ気合が入ってるのはいいけど、ボールが高めに浮きすぎだ。なんなんだよあいつ、バケモンか。千葉流勝負の鉄則、最終章。何事もポジティブ。ショートがセカンドベース近くまで移動してるぜ。なんつう極端な右シフトだ。ボール。やば、ダイヤを抜けた。もしかしたらスクイズもあるかもしれねえな。抜けた。怒涛の3連続安打だ。初球スクイズ。ハラッチ、キャッチボール付き合ってくれ。何にせよ準備しといて怒られることはねえだろ。いつでも行けるように川上には伝えておけ。絶好調。さっきからずっとアピールしてる男がいますが、自分も一緒に戦いたいっす。沢村、監督が呼んでるぞ。次の回行くぞ沢村。準備はできてるんだ。はい。聖堂は早くも投手を変えてきたな。1年生のサウスポーか。落ち着いていけ。2点は許す。それ以上は殺す。大丈夫かな。ハス沼、積極的に打っていけ。打て。ハス沼、打て。来い。すいません、タイム。どう？てめえいきなりテンパってんじゃねえ。川上、川上を呼ばないと。ねえ監督、ガンガン打たすんで、みんなよろしく。欲しいってバントかよ。これだけ点差だから打ってけよな。勝つか負けか、気持ちで負けてたまるか。はやっ。牽制もできてたし、大丈夫、落ち着いてますよ、サムラ。よし、俺も続くぞ。僕の打順だから邪魔しないでくれる。
三高が聖堂と当たるのは準々決勝だよな。やっぱ本命は一大三高だろ。試合が待ちきれねえ。どっちが勝つんだ。ストライクバッターゲームセット。レイ一年坊主、お前らもな。頑張れよ。はい、死ぬ気で頑張ります。大事な初戦だったとはいえ、お前ら二人とも力が入りすぎだ。お前らコントロールって言葉知ってる？あと2試合ある。まず次の試合に勝ってからだ。昼間試合だったのにもう練習ですか？これくらいで浮かれる選手はうちにはいませんよ。感覚を確かめながら丁寧にな。丹波さん、もう一丁。ナイスボール。だんだんいい球来てますよ。どうすか、進化した俺のストレート。ボールが高い、何度も言わせるな。今まで沢村はボールの握り方など全く考えずに投げてましたからね。将来的には自分の意思でボールを動かせる投手になってくれればと。ランニング終わりました。クリス先輩、なんなら試合前も走っとくか。丹波君が戻ってくるまでの間、あなたがうちのエースなんだから。ああ、古谷、聖堂の1年生ピッチャー。こいつはマジですげえぞ。くだらん投手だ。もっと緻密で高度なスポーツだったはずだ。4回終わって8点差かよ。やっぱこいつら強え。またコールドで決まるんじゃねえのか。ただ早いだけのピッチャーならいくらでも攻略法はあるだ。ブルヤ、どこ見てんだよ。早く投げろよ。好きなだけ投げさせてやるよ。ほら。やる気がねえなら変わるか。おい、あるよ。沢村、お前邪魔。お、できすぎなんだよキャプテン。また5回で終わり。それではレイ、さあ3年間お疲れ様でした。各自ストレッチが終わったらスタンドで食事をとれ。勝った方が次の対戦相手だ。秋川学園の投手、よく見とけよ。ついたあだ名が精密機械。なあ、ボール。また同じところ。ストライク、バッターン。ゲームセット。試合は3日後の水曜日。今度の相手は今までみてえに甘くはねえぞ。対角線をうまく使って打者の打ち気をそらしてました。中途半端なスイングは相手投手に勢いを与えるだけだからな。お前たちの出塁が相手にプレッシャーを与えることは分かっているな。2試合連続での大量得点ですからね。本人興味が全くないらしいですよ。他にもいろいろと記事にするネタが転がっているチームだからな。去年ミネさんが記事にした2年のみゆきかずやくんもいますしね。俺たちもブルペンに行くぞ。あ、はい。バッターが立ってた方がより実践に近い練習になりますから。さあ来い沢村、てめえのボールなんか全然怖くねえんだよ。面白い投げ方をする子だな。エースの丹波君は監督と一緒にネットスローか。いくら速い球を投げられると言っても古谷君はまだ1年生だしな。起きろ。お前ランニング終わったんだろうな。大丈夫かよこいつ、今大会の真っ最中だってのに。夏、こいつにとっては初めて経験する東京の夏。早い。よし、今日はもう上がるぞ。クールダウンして上がれ。よいしょ。